者に力を。レディ様、慌てるな。奴らを叩き潰せ。援軍だ。おお、待ちわびたぞ。バルディアの血祭りに。リスタン様の頂きだ。目に物を見せ。まずい。邪魔をするな。俺とやろうってのか。
こだ。命知らずなや。ここは通してもらうぞ。私としたことが。かの者に力を。我が敵を撃て。死になさい。
者を守りたまえ。かの者に力を。けにはいかん。